はい、行きましょう、はい、よろしくお願いします。はい、すいません、こんにちは。はい、こんにちは。急なんですけど、先ほど栄出商工会議所の下岡さんからこう教えてもらって、もうお菓子僕大好きなんで絶対来ようと思って来たんですけど、はいはい、今8月に行われるクラウドパーク YouTube アンフェスの方で、まあ、わらしべ企画というものをやってまして、どんどん交換していく企画なんですけど、すごい急ではあるんですけど、何か交換していただいても。ちょっと待って、ちょっと、はい、下岡君から、はい、わらしべっていうことは誰かからもらったやつを誰かに買ってきて、今このワインさんのこれを持ってるということは、はい、下岡君はこれを、そうです、下岡さんが何かをこれに変えたわけやね。はい、ワニさんに。この前の何かが気になる。これでうちに来たということは、うちが、はい、ああ、うちお菓子しかないよ。あ、でで、なんか一泊さん作られてて美味しそうなお菓子が、粉も全部ここで作られてるんですか。そうですよ、全部自家製ですよ。ちなみにどのぐらいお店やられてるんですか。うちは昭和、3年からしてるんで、今年で90年。すげえ、90年、大先輩や。大先輩、大先輩じゃん。たくさんいろんな方も来られてて、すごい、すごくお菓子大好きなんでね、もう毎日来たいぐらい美味しそうなのいっぱいあるんですけど、お店のおすすめの商品とかってどんなのか。いや、いろいろあるけど、はい、まあまあ、いっぱい来てくれる中でも、はい、まあ今日はちょっと油落としてるけど、金時丸っていうお菓子もあったり、あとね、レモンケーキとか、はい、よさに笑いからって、県外からいっぱい買いに来て。あ、栄出ブランドって書いてる。そうそう、栄出ブランドって、栄出の、栄出市が認定した、はい、ゆたこお菓子。栄出のお菓子で置いてすごい、美味しそう。いいでしょ。なんか、食べて、はい、よかったら、レモンケーキを。え、食べていいんですか。いいよ。食べます。今食べてもいい。これやったら、これと交換できるよ。いやいや、どうぞ。じゃあ、一口いただいてみますね。美味しそう、めっちゃ。レモン、レモン大好きなんですよ、僕。嘘と違うのが、普通はレモンケーキってこう、はい、砂糖がこう上に乗ってるじゃないですか。はい、うち乗ってないんで、そのまま、めっちゃいい匂い、レモンのね、風味がすごい。いただきます、はい、うん、あ、希少糖使ってるんですね。すげえ、なんかそんなに甘くもなく、食べやすくて、めっちゃ口の中はレモンってなって、ね、レモンでさーってなります。めちゃくちゃ美味しいです。ありがとうございます。いいえ。よかったら、じゃあすごいなんか申し訳ないんですけど、何かと。しょうがないな、もしもかのあれやったら。今食べてもらったレモンと、はい、もう一つね、讃岐富士っておすすめがあるんで、はい、じゃあもうしょうがない、これとこれと。二つもいいんですか。うん、嬉しい。交換に。はい、しましょう。高田一福堂さんのすごいおすすめのケーキに交換させていただくようになりました。一応賞味期限もね、あるから。はい、あ、わかりました。食べます。いけますよ。はい、ありがとうございます。いいですか、ワニちゃん。じゃあお世話の方よろしくお願いします。遊べるよ。頑張れたらしたいって言ってました。はい、あったね、これ食べれんけどね。美味しくいただきます。今回、栄出ブランドのレモンケーキとお菓子の方を高田一福堂さんと交換させていただきました。ありがとうございます。イエイエイ。あと、よかったら、うん、この辺でなんか交換していただけるよみたいな方っていらっしゃったりしますか。ね、こんにちは。まあ、あ、あれ、あ、客さん来た来た、撮影中。あ、来た来た、撮影中。実は今紹介しようかなと思ったのが、はい、今年、商工会議所、はい、青年部の会長をしてる、富田君っていう、最近は忙しくて飛び回ってるから、どうなんかなと思ってたら来た。おぉ。え、なんか偶然なやつ。偶然。偶然。これ、ちょっと持って。それかい。かもしれない。